はいどうも、水化粧岩間小水八でございます。今回はですね、朝日岳賞門別12レースの H2、重賞競争の予想をしていきたいなというふうに思っています。まあ、北海道だけのレースなんでね、まあ、いや比較的あの西日本ダービーと比べたら軽めにね、こんな感じで予想をしてみました。まずは軸馬なんですが、4番山のファイト、まあ、南関東からの転入2戦目ということで、まあ、前走の結果も踏まえてね、この馬がまあ最近のパフォーマンス的には1番手じゃないかなということで軸にしてみました。でそこからですね、1番名勝宴、これはあの JRA のオープンクラスから転入3戦目ということで、まあ、そろそろクラス慣れが期待できるなと、まあ、JRA から即であの南関東ではなく北海道というあたり、まあ、ちょっと力の衰えあるのかな、まあ、年齢的にもなと感じるところはあるんですが、まあ、それでも、まあ、門別なら、まあ、現時点ではそこそこ稼げるだろうと判断をしています。まあ、そして2番ステージインパクト、今年の赤レンガ記念の勝ち馬の8歳馬ですね。これもまあ年齢的にもまだまだ上位の実力を持っているんで、まあ年齢考えてもまあ買いでいけるかなと思ってます。まあ、そして8番ルールソバール、これもね JRA のオープンからの移籍馬ですね。まあ門別移籍後連勝中と考えると紐には拾わざるを得ないと思います。そして11番今年のコスモバルク記念勝ち馬ドラゴンエアル、まあ9歳馬ですけどね、まあ、この馬もまだまだ北海道では上位の実力を用意しているということで、もう実力上位馬でこんな感じで馬券が固まってしまったのでね、まあちょっと高齢馬が多いんで、まあ山のファイトあたり若めの馬を軸にして、こういうふうにね、あの馬連ワイドでね、手堅く当たったぞと言えるようにはしてみたいと思いました。まあこんな感じで一応ね、地方重賞もある程度網羅してやっていきますので、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。以上、ハッチーでした。